し、来るか来るか来るか。いや、追われてるね。助ける。こう、これが欺きマッコウ。さあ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 、レフさん。おお、お、お、きず、え、おい、あぶんな、あぶんな、欺き、知ってるな。これ任してくれ。なんでそっちなのよ。いやいやいや、吸われた、絶対ロッカーに吸われた。こっちキラー持とうとして、レプさんも持とうとして、絶対私のロッカーあげた、これ、あの間違って。なバカな。何やってんの、大丈夫か。おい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 。めちゃくちゃや。めちゃくちゃ。この動画はデッドバイデイライトとのパートナーシップのもとお送りします。画面の前の皆様、こんにちは、ベルキュラでございます。やっていきましょう、デッドバイデイライトというわけで。かわいらしいね。アリスの国の人でございます。ケイトのね、ケイトのアリスの国、不思議の国のアリス、アリスの国なんだ、不思議の国のアリスのスキンでございます。不思議の国のアリスといったら、今の国のアリス、面白かったね、あのテレビドラマ。もう全部見ちゃったよ、結局ね。ネトフリ、ネトフリ入ってる人は、まあ、絶対見といてください。ああいうなんかデスゲーム系ってあるじゃないですか、映画 で日本のデスゲーム系って、やっぱあんまりヒットしないですよね。海外だと多いんですよ、そうね、エスケープルームもそうだけど、で、他にもね、キューブとか、まあ、最近で言ったら、まあ、ドラムハウスからハントとか、まあ、なんでもいいんですけども、あげたらキリない。でも日本での映画でのデスゲームってやっぱそんな多くない、でしかもね、まあ、デスゲームって結構低予算でも作れるシチュエーションスリラーみたいなのも多いわけです、海外で。これがね、そこでやってるのか、日本で、しかもお金をかけてね、はい、お金をかけてやったってのがめちゃくちゃいい。だから絵面がめちゃくちゃ力強い、すごいね、グローバルに向けた絵作りしてちゃう。嘘、何か、マジか。全力疾走、なんてこった。グローバルに通用するようなテレビドラマとなってます。そこが重要。これのもちろんストーリー的な面白さ、まあ、漫画原作でね、夜、まあ、映画かドラマかっていうのもね、もちろん重要なんだけども、そこで成功を収めたっていう、だからきちんとお金をかけれたっていう、この大きなステップ、素晴らしい。昨今やっぱ韓国の映画とかドラマ、めちゃくちゃお金かかって力入ってるじゃないですか。絵作りにしたって、何にしたって、うわ映画だっていうさ。この感覚分かるかな、うわ映画だっていう。こっち来るか、久々にしかしフレディに当たったな。来ない、いや来るか、来るわ。結構進んでると思われてたからね、ちょっと大きめに離れよう。あえてここは私注意を引いて、助けられた人に戻させないっていうのもありなんで、よし続きやりに行きましょう。まあ、こういうのがね、立ち回りとしては結構重要ですね。殺人鬼をどこまで気を引けるか、そして戻ってその続きをやれるのかどうか。でこの場合フレディチェイスしながら、あ、こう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 、これは来ない、
ね、来るか来ないかっていうのはね、この駆け引き、やりきれる、これはやりきれるね。いや、帰ってくるか、いけるか、いけるいける、 OK、 踏んどこ、ふぅ、叫んじゃうね。なんか韓国映画、韓国ドラマとかもめちゃくちゃ力入り始めてるわけじゃないですか。お金もかけてね、アクションにしたって、スリラーにしたって、サスペンスにしたってね、ホラーにしたって、そうです、うん、なんなら SF にも手出し始める。どこだ、 OKOKOK、 注意引こうかな、私のスプバのパワーで、スプバのパワーで注意引こうか。ここか、住んでるの。おおおお、私に気づきな。あ、まずい。あ、まだ夢に落ちてなかったか、エイダ。これ夢に落ちてない人がチェイスしてるときはあの赤い血だまりってないんでいいんですけど、夢に落ちてる人がチェイスしてるときはもう率先して自分がね踏める状況なら踏んで罠を解除してあげるって大事ですよね。お、来てくれたか、有能の証明、いいじゃないか。今回の私のパーク構成は解放、雲隠れの術、アドレナリンに全力疾走、まあ、雲隠れの術はねあんまり使いようが難しいんですけど、間に合う、 OK、 ここで待とう。残り1台、一回目覚ますか、これ一回目覚まそう。3人で1台だったらいけるんじゃないかな、偏ってない限り。近いぞ、ん、どこだどこだどこだ、よし行くぞ、よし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 、見つかった、ギリギリまで。これは私がチェイス担当です。これはねスプバを今回復させながら疲労をギリギリまでここにねちょっかい出します。よし、なんて言ったって全力疾走があるからね、ギリギリまで引きつけてやろう。ほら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 、進んじゃうよ。泣いちゃ、どこどこ、ここさ赤いあれ見にくいよね、どこにあるの、え、どこ、まずは蹴るよね、その後私はギリギリまで引っ張ります、あそこに釣られてるんで。 OK、 はい、あの人半分過ぎさせたくないな。ここで叫ばれちゃったぜ、どうしようかな。あ、ナイス、あれちょっと待って、2体目ここにあるぞ、え、片寄ってんのか、いや、もう1台が奥にあるっぽいな。ナイス、ここを交代させるわけにいかない、多分一番進んでるのはここなんだよね。いや、飛ばない、飛んでくるな。私が引きつけます。 OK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 、 ここの板は倒さない、あそこの踏み切れないか、あの発電機の逃げる逃走経路として大事なものであるんで、まあフレディも私に
来るようならあの発電機は進みますからね。だからこそあれは1ダメージ食らったって倒しちゃしねえの。はい、さあ不思議の国のベルクロだ。危ない、危ない、危ない。おお、アドレナリンで目覚めた。さすがだ。いや気持ちいい朝だね。そう、実はフレディの眠り落ちる状態にこのアドレナリンって効くんだね。はい、今度はこっち。久々に眠りをアドレナリンで解除したね。そういうことだ。これがタゲトリのアリスだ。タゲトリ国のアリスだ。そういうことだ。ナイスナイスナイス。タゲ取った台がある。 お土産持って帰ろ。全力、あ、誰が狙われてる。あれ、ノーワンないよね。あったら笑うぞこれ。ふっ、危なかった。いやマジで、あったらもう、あったらおいってなってるところでしたね。はい、そんなわけで無事脱出となりました。よかったら評価の方どうぞよろしくお願いいたします。うんうんうん、いいね。あ、最後どんな締めやったんだ。それでは皆さんの良きゲームライフの方に乗っております。ベルクラでございました。お疲れ様です。I'm not afraid to die.